まあ、本土ってユートピアでもあってありがとうございます。เหล้ากับเบียร์ก่อนเลยนะเหล้าเบียร์ล้วนๆเนื้อเนื้อ いや、山中行って、もっとなんともっと行ったらいいよ。まだ団地いいんだよ。